いいぞいいぞスワローズいきましょう。それいいぞいいぞスワローズ、いいぞいいぞスワローズ、いいぞいいぞスワローズ、いいぞいいぞスワローズ。はい、それでは本日の1番から9番を応援していきますので、山田選手の前奏からお願いします。前奏からいく。はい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 。山田哲人、大きな声で山田哲人、夢と続く道、山田さんを越えて打球は遥かな夢と続く雪山が新たな時代を光を見てるその誇りに頂を目指すのよ山崎晃大朗。頑張ろうぜ山崎、皆と共に描いた未来をつかむため愛すチームでさらなる成績で青木青木青木選手、そして今シーズン第1号打った青木選手にそれオーケー、トントントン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 。それでは今後の青木選手のバッティングに期待して応援歌いきますんで、両手を点灯くここで勝利を呼べるぞ青木のリーダー、青木と共に描いた未来をつかむため愛するチームでさらなる決意打て青木打て青木と共に